はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ゼルダの伝説夢を見る島、続きをやっていきたいと思います。ちょっとですね、うろついて、まず貝殻の館を発見したのと、あと弓矢買いました。これちゃんとパクらないで買いましたんで、フックショットにしておこう。でちょっと貝殻の館ね、こんな感じなので、こちらをご覧いただいて、じゃあ神殿の方ですね、進んでいきましょう。前回なんか倒し方分かんなかったんですけれども、こいつなんか回転切りでなんか攻撃するみたいですね。まずジャンプで避けて溜めて、はい、あ、当たる当たる当たる、もう当たってねえか。ジャンプしながらだと回転切りためらんないのかな。ちょ、いきなりやべえんだけど。あ、盾が破れた。あ、ちゃうもん。はい、お、鎧も破れてってか、ぶっ壊れてきてる。ちょっと待って、早い、ジャンプが早い。ジャンプできる、あ、できるわ。ジャンプしながら回転切りためて着地したら、くっそ、めんどくせえな。やばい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 、当たる。ただあと塗り薬も塗ってきたんで倒した。このままゴリ押しして進んでいこう。鍵なんだこれ、なんか鍵のセンスがいかれてるな。フェイスの鍵、え、鍵手に入れたけどそのまま進んでいくの。ちょっと魔法の粉を使おう。おお、え、調べる。これに触れし者に次ぐ、古法輪とは島にあらず、空、海、山、人、魔物、皆すべて作り物なり、風の魚の見ている夢の世界なり。風の魚目覚めるとき、古法輪とは泡となる。我、流れ尽きし者に真実を伝える。作り物てか死ぬ。ここは本当にこれだけなんだね。じゃあ北の神殿に行きますか。南と北に分かれてるって言ってたからね。ここでまたあれが来るかな。あ、来るね。グローちゃん、この中にある石板は古より伝わるもの。この島が風の魚の夢の中にあると記している。夢がうつつかなど誰にも確かめることはできん。宝の箱は開けてみなければ中身を知ることができない。夢も起きてみるまでは夢とはわからない。本当のことを知る者は風の魚だけ。信じる道を行きなされ、いずれ答えは見えてこよう。このフクロウちゃんが何者かだよね。さっぱり覚えてないから。でちょっと弓を装備して、こいつね、なんか弓でしか倒せないみたいなんだよ。おお、倒せる。弓は全部で20本か。30本くらい持てるようにはしたいよね。ただ倒せば弓が回収できるから。何、外れた。1
本、本当に1本なんだな。ここら辺は触れなくていいか。え、こっちそもそも来なくてよくない？ほら、ダメか。早すぎるんだな。守りの木の実、起爆なってはかなり欲しい。ハートが溜まるまで。あと攻撃力上がってるから、こいつ分裂させないで倒せるようになってる。それはかなり助かる。じゃあ上の方、こっちかな。力もある。力取ると歩くの速くなったんだ。爆弾。風の魚、目覚めなくば勇者は島の土になる。超嫌だ。これこそ弓ではねえか。くそ、厄介すぎんだろこいつ。超厄介。これで倒せねえかな。邪魔なんだけど、くらえ。あれが合わない。そう、あとね、貝殻があるやつの反応器みたいなのゲットしたんで、だいたい怪しそうなところにあるからね。ここだと、ほら、数はねそれなりに集めたんだよね。結構めんどくさかったけど、いやマジでそんなことよりこいつらだな。よし、当たった。ここ爆弾で破壊できそうじゃん。あそこ鍵がある。あ、ちょっと待って、妖精、妖精パクりたい。 OK で回復してもらおう。ありがとうございます。消えるんだそのまま、俺に力を託して。なんか左が進むっぽいけど、ちょっとこっちも行ってみよう。こいつは復活してる。なんか入ってみよう。どこへ繋がる。ハートのかけらか。これどうすればいいんだ。あ、もう登れねえ。最悪なんだけど。で、タルタルコの人、ここ。あなたもチャレンジ、イカラで急流滑り。事務所へどうぞ。ちょっと行ってみるか。最高記録なし。やってないからね。イカダヤ。こいつメガネマンなんだ。100ルピーとかたっけ。嫌だっていうか、金がない。そもそも入ってか、まあわけのわかんねえ。ここあれか、なんだっけ、アングラの滝壺のところか。え、戻れるこれ。ちなみにさっきなんか戻れなかったっぽいんだよな。だってフックショット、ジャンピングフックショットは使えないし。いやー戻れねえわこれ。すげえめんどくせえことになった。じゃあワープしてもう一回戻りますか。よし、じゃあちょっとおとなしく普通の方向に進んでいく。ここもなんかありそうだね。なんかあるか。ちょ弓矢、これしないぞ。復活した。あ、階段がある。ちょっと邪魔すぎるこいつ。でまた変なとこ行ったら嫌だな。暗い、無理か。弓はちょっと20本って少ねえな。しかもさ、阻まれたんだけどこいつに。行って、倒さなきゃダメ。超厄介なんだけど。暗い。どうすればいいか。まあいっか。体力めちゃくちゃ削られた。
安定、あ、そもそもここ経由しなきゃダメって話、そういうことね。じゃあ鍵使いましょう。そのまま出てきたんだけど神殿が。これ下に降りたら厄介だな。左行くとどこに行くんだ。あ、左行くとあそこだね、お城のとこだね。顔の神殿、まあ、まず、おーい、もう魔導士行って、ここだ。え、ちょっと待って、やっぱ一匹ずつ倒せる。え、当たってる。ちょっとこいつだな。どうだ、何こいつ、もしや弓矢じゃなきゃ倒せないけど弓矢買っといてよかった。え、ダメージは通ってるんだ。2発か。いや、それはちょっときついよ。さあ、こいつ正面にしかやってこないから先手を取れば。弓矢は無駄にしたくねー。30本持てるようにしたい。魔法の粉みたいに多分増やせると思うんだよね。これ何持つ、多分さらに強いパワーグラブ的なものが必要だな。50円。左から行くか。こいつなんか久々に見たな、雑魚。あそこにハートがあるけどちょっといけないな。ゾウ持てるようにならない。ヘイフ、このヘイフをやっぱりなんかあるよね絶対。こっちも行けねえじゃん。いや、まずはちょっと謎を解く前に行けるところに行こう。いや、矢が欲しい。爆弾スイッチ。あ、ここも崩れそうだね。爆弾で壊すだけ壊しておくか。多分1回開ければ大丈夫なはずだから。 OK、 あとで来よう。まずはやっぱりそのダンジョンの攻略に必要なパワーグラブ、ここダメか。弓矢でなんとかなるかなって思ったけど軸が合わない。なんか倒れてる、チェスみたいなのが。これフクロウもさ、あれ持ってないしね、そもそも。ちょっとこっち行ってみる。じゃあ一応軽くしておこう。行って、だから何って感じなんだけど。あ、消えた。え、これ消えんの。明るいうちになんとかしなきゃいけないとか。なんだ。いや、単純にただ敵を倒しただけなんだけど。でかっ。え、行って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 。なんだ、倒せるのか。来た、今のうちに逃げろ。ゲッ、ひでえ。一体何なんだこいつは。今のところなんか道が塞がっちゃってるな。これでもこれにしたらさ、いた。ヘイホー、ヘイホー別に攻撃してスイッチを変えられるわけじゃないからね。ここはだってあれでしょ、右に行こう。何これ。よし、大丈夫。あ、
ああ、これさ、大体こうやってれば。てか。あんまりあっちに行くと。マップから出ちゃいそう。OK。一応、ツボ。なんか、なんもない。てか、割ってからアイテムが出てくるか。いやないよ、何にもない。ゾウも持てないし。ちょっと詰まったな。さすがに難しくなってきた。下に落ちるってことはないと思うんだよね。この操作らほんと邪魔。あとどこだ、いけるとすれば。やっぱスイッチを切り替える。スイッチ切り替えたらいけないっていうか、爆弾で処理すればいいのか。これ変わるよね、スイッチ。あ、変わる。これでいってみよう。ちょ、やばい。いけ。これ変える必要があるかどうかだな。ハートを回収しよう。これ壺当てるやつか。ちょ、邪魔だあいつマジで。このまま進んでいこう。で、宝箱、コンパスか。ここに買えるやつもあるね。まあ、爆弾回収、回収できないんだけど。あ、回収できた。で、上に来て、このまま進んでいこう。で、こっち、おいー、下げてくるか。あの宝箱どうやって取るんだ。まあいいか、ここは普通に殴れば大丈夫。あのチェス気になんな。ポン、そうだ、こいつ倒せねえんだ。一発ずつ、はい、見て、わざわざ当たりに行ってしまった。はい、 OK。 鍵、あれ、鍵いけるとこどこだっけ。一応金は回収しとこう。ここが今青くなってるけど大丈夫か。あっちには行けないっていうか、壺がないよ。どうすればいいんだ。待って、壺を当てるやつだけど、やっぱこの像を持ってぶち当てんのかな。回収、このハートとか復活するね。くちばしか。まあいいや、そういうのは早めに。このまま赤いやつを下にべちょってやっておくと、やっぱ爆弾で処理するか。邪魔。はい、で、いいで、待って、鍵の先へ行こう。え、これいけねえじゃん。帰れねえんだけど。もう一回爆弾仮装すると、あ、じゃあ弓矢か。まあ、爆弾投げてもいいと思うけどね。はい、ドン。うわー、届かねえ。やっぱ弓矢ってか、これ弓矢持ってなかったら終わらねえ。あー、しまった。一瞬で上に行く。 OK。 なかなかハードルが高いな。あー、くちばしちょっと聞いてみよう、せっかく手に入れたから。地図に浮かぶ顔
量の目に壁割りて入るべし。ああ顔の神殿で顔になってすげえ広いんだけど。結構時間はかかりそうだな。でもうここは下行っていいでしょう。ハートだけ回収しよう。ちょっとマジで今ヒットポイント管理はやらないと。これさハードモードって難しくないか。ハードモードって受けるダメージ2倍の敵がハートを落とさないっていう仕様みたいなんですけど、かなりレベル高いよね。そうだ思い出した。これここだ。そもそもここだ。あれ鍵のところってどこだったっけ。なんか分かんなくなってきた。地図見よう。あこっちだ。右側行って結局鍵がかかってるから行けねえやってなったんだ。鍵の方から行こう。一回戻る。でここも結局さ爆弾やればなんとかなるじゃん。スイッチはね本当なんかどっちにしておけばいいのかっていうのが分からんから。またここ通過してここ別にジャンプすればなんとかなるし。で閉じるけどここ開けて、で爆弾が力のかけら。なんか意味ある。はい、あなんかいる。今のうちに倒したい。なんだこれを当てろってか。めっちゃ迫られてる。てか俺が持てばいいのか。力のかけら意味ないね。俺の勝ち。消えろ。お前のターンなどない。あったあー早い。なるほど攻撃が速くなるのか。倒した。これは普通に取ろう。くれくれ。で爆弾帰れねえし。なんかすげえ下に行ってんな。爆弾30個。あれ何これ。さらにワープゾーン。ちょっと待って先へ進もう。どこにワープするのか分かんねえかね。あれ戻ってきた。どういうことだ。こっから先へ行けないのか。これマジで謎を解かなきゃいけないね。ここか。あれここにボスがいて、でこれ多分ここに繋がってるだけだから、この1個上だな。そうするとここか。えでもさ多分下に階段があるっぽくない。階段があるっぽいけど持てないよ。でここに戻ってきちゃって、ちょっと待って、ここからさらに下へ行くと、おあ全然かけねえや。あーダメだ、やっぱちょっとパワーグラブ手に入れないと話にならないな。それがどこにあるかだな。やっぱり青いやつにしてくるか。回復しといてよかった。楽に倒せるわ。でここだな。爆弾を置いて、はい、でこのまま行って下へ降りよう。ここ何回来てんだ。わあ危ない。こいつはこっちまで来ないから。よし、オッケー。で、たこ、たこでしょ。いた。そうだ、いたな。一体ずつ確実に。はい。弓の攻撃力は変わんないのかな。はい。
ってか本当にここ弓なかったらハマったね。必須じゃん。これであれか、多分パワーグラブ的なものがあるはず。パワフルブレスレットか。今度はゾウだって担げるぞ。この壺何？強制閉じ込められていたか。俺が救出してやろう。ああ、大丈夫か。ここ当てるやつじゃない。あ、なるほど、それでここへ来たわけね。じゃあどっちへ行く？これこっちもあるんだよね。あ、なるほど、ここね。あれも当てるやつかな。下だからちょっと見づらい。金100円。イカダ滑りみたいなのやりたいんだけど。あ、それでここへ来るわけか。ではどっちから行く？どっちから行ってみよう。ワープゾーンで先へ進んじゃおう。できました。爆弾回収ともこれでしょ。あれ階段じゃなかった。あ、階段か。鍵、でも鍵のマークがあるね。またここで、え、穴が開いてる。あ、しょうがない、ちょっととりあえず様子を見るしかない。あそこに1個マスが違うところがあるけど、あそこが鍵が来るのかな。おお、ビンゴ。ほいほいほい。で、どうしよっかな。ちょっと下も行きたいっちゃ下も行きたい。あれ、めっちゃ引き込まれるやった。しかもこれまたあれ、あ、またあれだね。あ、で、ここに来て爆弾回収して、これ担いでぶん投げて、あ、で、ここか。置くとかないのこれ。すげえポコポコなるんだけど。超イカれてる。持つでしょ。なんなの。置けないのこれ。必ず倒れるんだけど、どういうこと。しかもこれさ、もう両方ともさ閉じてるからさ、え、マジでわかんねえ。ここ一番で意味がわかんねえ。でも飛び出てるよね、これ多分。上っていうか下が飛び出ちゃってるから立たないのか。押すわけでもないしね。本当にわかんねえんだけど。できたー。攻略サイト見た。こんなん絶対わかんねえわ。あ、またどうすんの。走ればいいんじゃね。いけー。痛い。結局当たってしまう。これさ、あ、大丈夫か。突き出てる方当たるかなって思ったけど。で、うさ耳。うさ耳さ、あ、ダメか。結局こいつ剣で倒せないんだよね。剣で倒せない系の敵がいるからな。え、わあ、結構かかるこれ。うお、矢がもうマジでない。矢を補充しなくては。下は、うわ、またこいつか。逃げられる位置になってる。1匹ずつ倒そう。
見向きもしなかったな今。ここは来る人、こっち来た、もう一回来い、食え、え、弾かれた、よし、妖精、妖精ちゃん、あ、待てた、食え、このまま、このままさ、やつにさ、投げればさ、っていうわけでもないか、ええ、送った、もはや中ボスがちょっとした雑魚で出てくるようになったな。これ降りちゃっていいの？なんか上から先に確認したいな。弓矢出てこねえかな。一回あっちにやってから、白弾じゃなくてマジで弓が欲しい今。これどこよ、いまいちあれが分かんねえ。弓、弓プリーズ、ハートも取っておくか。あ、またこのチェスみたいなのがあるんだけど、あ、一発でいけた。あれ、あとここか。これもう投げる位置なんだよね。どこから投げればいい？こっち、あっち行っちゃったよ。爆弾を置いて、はい、実はお金箱ない、これ金やんけ、300円、めちゃ嬉しいけど、まあいいや、金、これ取れへん、この爆弾マジ取れないんだけど、いって、え、本当に取れない、なにこれ、下の方行くか、じゃあこのまま先へ進んで、これは鍵、普通に鍵だね、あそこにも鍵があるんだよね、左、あ、でも開ける意味ある、自分がマジでどこにいるんだか、あいつバグってる病だ、あー、うん、弓矢、弓矢足りる15本、まあ2個ですか、よし、ここへ行こう、まずこの、あー、しまった、やっぱり2本無理だな、いかねえわ、ちゃんと一体一体処理しよう、右にあるのあれボスの鍵っぽいよね、え、早かったか、はい、これ弓なくなったらどうすんだろう、死ぬしかないのかな、いけ、締められた、クリスタルの床、上に乗りて先進むべし、え、ちょっと待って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 、マジでいけないんだけど、え、これマジどうすんの、え、どっかに何かある、道を塞ぐクリスタルの床、上に乗りて先進むべしって意味がわからん、あ、いた、ひでえな、あ、これここかってことは、クリスタル床をなんとかしなきゃいけないってことね、クリスタル床あったのどこだっけ、こっちの方にあったよね、
最初のところに来て、結構遠いな。もうちょっと近いところにあったかな、どこか。これも普通に殴っていいでしょうか。そのまままた戻って、でここか。でこうでしょ。弓矢、弓矢びっくり。弓矢だけ回収していこう。いけない。何？え、ここがどういうシステムなんだ。じゃあお前ら邪魔。え、だってスイッチなくね。このジャンプでいける？あ、ジャンプでいけるわ。追っかけてきてる。で、これボスでしょ。ちげー、秘密の薬塗っているから、これは戻しておこうって。それだけかい。マジか。じゃあ、あとはここ行ってない。で、こっちからも行ってないのか。ここをどうやって行くんだ？フックショットか？でも、ここ飛び降りちゃったしね。この先も行ってないといえば行ってないんだよな。一旦この上にもう一回戻ってみよう。あれ、これなんかあるっけ。あ、ないか。で、ここに来て爆弾回収して、これって上げても意味ないっしょ。まあ、ここはね、ぴょいぴょいぴょいっと。で、ここに出てきて、上来た。あれ、これ下なんだっけ。あ、こっち行ってねえわ。ちょっと吸い込まれるから一回。おお、うわー、死なば者とも。金が吸い込まれていく。よし。で、目のビームがあんな。これどうすればいいんだ。落とせるな、一応。いいね。どっちが早いか。手合い打ち。ん、こいつどうすんの。倒せる。2発撃ってきた。ガードできねえし。え、このスイッチ自体は何なん。これ、全然違うんだけど。あ、これ押せばいけない。簡単だった。あ、これでボスか。なるほど。ただボスの鍵を持ってない。ボスの鍵探しだな。まあ、ボスの位置は分かったからね。とりあえずこっちに来ればなんとかなるっていう。で、またちょっとこっち来て、これも大丈夫でしょ、さすがに。ハート2つありがたい。で、降りるでしょ。突破するでしょ。これ絶対当たるんだけど。で、で、ここに出てきて、でこいつ倒して、上意味なかったんだよね。で、ここフックショット、これで行って、鍵開けて、ハート、はい、プスッと。このクリスタル押す必要ある。多分ここで押せってことだったんだな。さっきすげえ戻ったじゃん、入り口のところまで。壺に
囲まれし宝箱、衝撃を与え、え、開かないのこれ、げーひで、確かにこれフクロウのあれがないと分かんなかったね。え、なんで開かないのってなって終わってた。で戻ればいいのか。ちょっと待って、そうするとここの宝箱とかも取ってないんだけど、まあいいか、大したものではないってことだよね。一応妖精もいるし、ヒットポイント的にちょっと怖いけど、なんとかなるかな。塗り薬もあるしね。ダメージを食らってしまった。でここで、ここはこうのこうのこうじゃね、ここじゃねえし、そもそもだから戻ってきて、どこだ。ちょっとでもハートを回収したい。いや、ハートなしほんと無理だな。クリアできる気がしない。全てを知り尽くして、これさ、ほんとどうやって取んの。で、ここが下か。ようやく来たよ。もう開いてるからね、大丈夫、吸い込まれるんだな。また復活してるね。うぜけどゴリ押す。じゃあね、ここも大丈夫っしょ。さてどうやって倒す。顔、爆弾を置くか。ヒント、ヒントとか何なのこいつ、頭おかしいんじゃねえの。思わず口が滑っちまいましたよって。マットフェイス、まあ爆弾か弓矢か。爆弾なら弓矢なんか上を突き抜けちゃいそうなんだけど。え、ちょっと待って、爆弾どこか行っちゃったよ。これ床がなくなったらどうなるの。ちなみにすごくなってるし、また復活するから床が。いけ、なんか早く倒さないといけないっていう。怖い、危ねえ。ん、またまた口が滑っちまいそうでやんす。第二形態か。風の魚が起きたらみんな消えちまうでげすよ。あ、最後の断末魔か。カートのかけら回収。カートの器だった。これはなんだ、マジでわかんねえ。あ、トライアングルか。サンゴのトライアングル。なんか変な音。チーンチーンっていう音じゃないの。山、山の上でお前を呼んでいる。これで6個目か。魔物たちは風の魚の目覚めを恐れている。魔物の力は現実。いずれ島中を支配し邪魔なものを消す。時間の問題。山の塔へ向かいなされ、鳥のごとく羽ばたいて。はい、というところで、まあ、なかなか歯ごたえのある、進展でした。ちょっとずつね、やっぱり難しくなってきて、残りは2つかな。
というところで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。